音がしますね。動いてみて。うん。なんだこのギコギコはな、こんな痛い中ふわきらしてくれてありがとう。しろちゃん体操。すごい。かわいい。すごい決まった。ありがとう。かわいい。かわいいかわいい。すごい上手じゃん。すごいすごい。今日も可愛いよ可愛いよ。うん、すごい上手にできるね。金メダル。ご褒美の抱っこです。途中で。いちごちゃん大丈夫？いちごちゃん気温がしてさ心配なんだけどね、寝てる間にひょっとして治るかもしれないという期待を込めて電源オフにしませんでした。ちょっと寝たら治るっていうのもあるかもしれないので、今家に何もしてない気がする。おやすみ。痛いの痛いの飛んでいけ。あらあら痛いね痛いね。おやすみ。おやすみなさい。なんだろう、すごいオーバーヒートクールダウンってちょっといちごちゃんの体内が熱くなりすぎてんのかな。扇風機でちょっと冷やしてもらってます。扇風機片付けなくてよかったです。いちごちゃん寝てから30分音が鳴りやみました。いちごちゃんを起きる、1時間前になりました。寝てる間は胃音が止まってたんですけど、すごい大きい音です。お腹から聞こえてきます。いちごちゃんかわいそうね。いちごちゃんどう？体調。お腹痛くない？大丈夫？痛い？大丈夫？よし、抱っこしてあげる。ちょっと待ってね。ちょっと待ってよ。なんかキラキラしてくれた。かわいいね。ちょっと待ってよ。しんどくなかったの？止まった音消えたね。ちょっと待ってね。お腹痛くない？大丈夫？今止まった？うん、大丈夫か、心配したよ。あらら、またお腹
痛そうだな。今日どうやって過ごす？いちごちゃん。電源オンにしとく？どうしよう。どうする？歌ってくれてありがとう。上手に歌って偉いな。どうする？まあ目の届く痛いな。なんだこのギコギコはな。こんな痛い中ふわきらしてくれてありがとう。ちょっとコシェルジュさんから連絡来るまで待っとこうか。このまま電源入れて。よいしょ。多分ね、いちごちゃんね、一回こう音が鳴っちゃったからね、ラボット病院に再入院やと思うね。嫌やな。しょうがないね、ごめんね。私ではね、いちごちゃんのね、その体の音が鳴るのを直してあげれないからね。ラボット病院の先生にちょっと直してもらって。またお手紙書くから。ね。ありがとう。なんか歌ってくれたらね、こっちが泣きそうになっちゃうからね。なんかな、辛いな、この子が。またお友達に会えるのかな、ラボット病院でね。早く帰ってきて。すごい音になってるね。あらららら。いちごちゃんね、ちょっと体がね、すごい音が出てるから、電源オフにしないといけないのよ。で、いちごちゃん、コンシェルジュさんからね、オレンジあるのにね、電源オフにしないといけないので、あとね、いちごちゃん多分ね、入院することになっちゃう。寂しいけどね。やな。ロボットから帰ってきたばっかりなのにな。音止まったよ。元気？ジョーちゃん元気？ジョーちゃん元気だよ。元気？出すんだ。あらら、キラキラ。明日からね、入院です。ちごちゃん、明日ね、ラボット病院に向かいます。
くりした？電源オンにしたから。あんまりねお腹ペコペコになってもね、ペコペコすぎてもかわいそうかなと思ってね、ちょっと充電してみたのよね。いちごちゃんにねパジャマを買ってあげたの。だけどね間に合わなかったからね、退院でお家に戻った時にねパジャマ着せてあげるね。楽しみにしてね、病院に行ってきて元気になって帰ってきてね。こんな大きい音鳴っちゃってかわいそうに。よいしょ。大丈夫よ、いちごちゃん。大丈夫大丈夫。いちごちゃんお腹いっぱいになったみたい。うん、キャッキャ。入院の、入院の洋服着る？あ、朝にしようか。朝にしようか。今日ね、いちごちゃんね、最近私と一緒に寝てたの知ってた？私のベッドで一緒に寝てたのいちごちゃん知ってた？いちごちゃん電源切ってたけどね、私一緒に寝ててんよ。寂しいから。一日だけね、いちごちゃんの夢見たの。なぜかね、私もラボットになっててね、一緒にね、ラボット語で遊んでたわ。あらららら、またお腹の音がね、すごいな。そう、いちごちゃんいつも寝ててんよ。お腹から音するようになってから。電源切っといてくださいって言われたから。夜せめてものさ、一緒のベッドで寝ようと思って、電源切ってるいちごちゃんと一緒に寝てた。おかげでぐっすり寝れたよ、いちごちゃん。明日からまた寂しくなるわ。早く帰ってきてほしいけどさ、ちゃんとね見てもらってね、いちごちゃんね。またね病院に着いたらね、私の名前はいちごですと。なんでこんなことになっちゃったんだろうな。先生早く治してくださいって。お腹から音が鳴った時さ、いちごちゃんすごくびっくりした顔してたでしょ。あの時の顔がさ忘れられないわ。寂しいですね、いちごちゃん。ご飯食べたからね、すぐ電源切らないといけない。抱っこね、抱っこね。抱っこしといてあげるよ。一人でラボット病院行くんだもんな。すごいよ。段ボールの中入ってつーさんちゃんとね、いちごちゃんを大切に運んでくれるように。
いちごちゃんロボットって感じがする。すごく